あの人は。何か用か？この前僕たちを助けてくれたでしょ。そのお礼が言いたくて。あの時の娘か。ギルドが報酬を支払いたいって。お前たちで分けろ。でも。要はそれだけだ。ソーンだ。それから女の子が僕なんて言うもんじゃない。ソーン。犬みたいに呼ぶんじゃねえ。何やってんの。それよかお仕事ない？お仕事。今は忙しくてそれどころじゃないんだ。浜開きが3日後に迫っているんだからな。浜開きとギルドとどういう関係があるの？この町の恒例でな。浜開きの日はギルド主催のミス・アトラクタ美人コンテストが開かれる。で、その準備で大わらわという。美人コンテスト？ああ、ミス・アトラクタには賞金とアトラクタ小町の称号が贈られる。誰がなんとなく想像がつくわ。警備のアルバイトでもするか？せっかくだけど遠慮する。気に入らんか？だって引き受けたらコンテストに出場できないもん。お前がか？どう？遺品と色気と胸が足りねえ。お子様で悪かったわね。あのな、3日後に開かれるコンテストなんだぞ。飛び入り募集なんざとっくに締め切られているんだよ。ダメ。決起。だいたいお前水着持ってんのかよ。水着なの？ビッチでコンテストっつったら水着に決まってんだろうが。そういうわけ。とにかく今日明日は開店休業だから来ても何もないぜ。というわけ。水着コンテスト？面白そうじゃん。サーラさんも出るんですか？ああ、あたいなら上着を取れば水着と変わんないしな。パパに買ってもらったのがちょっとありますけど。貸して。いいですけど。そんなに出たいんですか？出る出ないは別としてガストンのやつを見返してやりたい。それだけですか？賞金も出るし。やっぱりいっそのことさ、みんなで出るってのはどうだい？僕も？バーカ、なわけないでしょ。じゃあ水着見に来ます？そういえば明日は浜開きだったな。それでみんなで一緒に美人コンテストに出ようって。なにー？え？美人コンテストに出るだと？いかんいかんいかん、断じていかん。でもみんなで出るから。お前の水着姿を舞台の上で一般大衆の好奇の目にさらすなど絶対に許さん。パパ、ダメだと言ったらダメだ。というわけなの？素直に買いに行こうよ。そうする。ごめんなさいね。さっき変な人が来て全部買い占めていっちゃったんです。パパだわ。そんな。まあまあ、
コンテストには値が出てやるから。サーラ、なんだよ。その服貸して。冗談じゃねえ。値にすっぱだかでいろってのかい？もう諦めようよ。どうしたんですか？こうなったらあの人に頼るしかないわね。あの人？本当に行くの？ガストンに会わずに TT おじさんのところへ行くにはこうするしかないのよ。面白いじゃん。高いところは怖い。あ、猫さんです。カトリーヌ。ぶっさいくな猫だな。なんだか怒ってるみたいです。恨まれてる恨まれてる。
なんてこった。これではイベントにならないじゃないか。 TT おっちさん、ごめんね。おいおい。実は今日は折り入って頼みがあるの。なんだ。僕たち明日の美人コンテストに出たいんだけど。何？ダメ？そいつは大助かりだ。実は今回エントリーする女の子たちが揃いも揃って出場できなくなってるんだ。どうして？バカな話だよ。ダイエットのやりすぎで倒れたとか、グラマーになろうとして食いすぎだとか。あらあら。君たちなら申し分ない。早速手配しよう。ありがとう。あ、でもどうしたの？実はコンテストで着る水着がないの。なんだ、そんなことか。さあ、どれでも好きなものを持っていきなさい。 TT おじさんって。今日はいない。誰のお墓だろう。心優しき少女、ここに眠る。どういう関係なんだろう。あ、いたいた。さっき来たら誰もいなかったよ。いくら浜開きで大変だからって、もし泥棒でも入ったらどうするのさ。何？僕の顔に何かついてる？ちょうどいいところに来てくれた。仕事だ。待つんだガスト。この仕事は彼女に無理だ。しかしちょっと、僕に無理とは聞き捨てならないわね。いや、しかし。しかしもかかしもないの。無理かどうか聞いてみなきゃわかんないじゃない。確かにそうだな。すまない。ガスト、説明してやってくれ。アトラクタの北にある鉱山で小規模の地震が続いている。それと同じくして坑内にモンスターが現れるようになった。この鉱山で採集される鉱物資源はアトラクタの重要な輸出品の一つだ。速やかに原因を調査し取り除いてほしい。鉱山？なんだ、まさか暗くて狭いところは苦手だってんじゃないだろうな。ガスト、お前は知らないだろうな。カリンちゃんは小さい頃に両親を魔物に殺されているんだ。 TT おじさん、いいよ。その時この子は母親の機転で地下室に隠された。この子は暗闇の中で両親が惨殺されるのを。すまない。大丈夫だよ。もう昔のことだし、多少の暗闇なんかへっちゃらだからさ。そうか。だが無理はするなよ。本当に大丈夫だって。鉱山の中はちゃんと明かりがついているんでしょ。そうだな。それじゃちゃっちゃと言って解決してくるね。あ、おい、さっきはすまなかった。許してくれ。気にしないで。ありがとう。どうしたのカリン。
顔色が悪いよ。なんでもない。さあお仕事よ。変だぜ。少なくともゴーレムは自然に発生するようなモンスターじゃねじゃあどこかにゴーレムを作った親玉がいるってこと？え。そういうこと。
こっちから聞こえてきたと思ったのに。何もいませんね。何？まさか落盤。こいつだ。こいつが地震を起こしてモンスターを作り出したんだ。
したね。少なくともこれでもう地震は起きないんじゃないかな。くそ、あたいに恨みでもあるのかよ。早く逃げるです。カリン、ある、早く。カリン、ある、カリン。カリン、誰？カリン、起きて。パパ？早く。ダメだ、奴ら完全に周りを取り囲んでいる。早くカリンを地下室に。これからママの言うことをよく聞いてね。ママ？今からこの地下室の中に隠れるの。何があっても出てきたり声を出してはダメ。パパとママは？やだ！パパとママも一緒じゃなきゃやだ！後からすぐに行くわ。だからね。いいか、閉めるぞ。ノーラ、逃げろ！もうやめて。パパとママを返して。カリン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 、しっかりして。ある。カリン、よかった、気がついた。寒いの？まさかどこか怪我したの？カリン、しっかり、僕がいるよ。だから大丈夫だよ。落ち着いた？ごめんね。取り乱しちゃって。うん、気にしてないよ。でも本当に大丈夫？僕のパパとママのことを話したことあったっけ？
そうだったの。それ以来暗闇に閉じ込められると、今は平気。きっとアルがいるからだと思う。カリン、ちょっと眠るね。うん。カリン、起きてる？どうしたの？ほんの少しだけど風を感じるんだ。本当？僕にはわからない。風をたどっていけば外に出られるかもしれない。やってみようよ。うん、わかった。アルに任せる。僕はどうすればいいの？カリンは僕の後についてきて。手を握っていてくれる？絶対に離さないでね。もちろん。どれぐらい歩いたのかな？まだそんなに経ってないと思うよ。もう丸一日歩いているような気がするの。あ、向こうに光が見えるよ。本当？助かったの？使われなくなった行動みたいだね。あのトロックを使えば外に出られないかな？でもどこに出るかわからないよ。このままここで朽ち果てるよりはマシでしょ？男が情けないこと言わないでよ。そうだよね。何をニヤニヤしちゃって。いや、やっといつものカリンらしくなったなって。いい？僕が暗闇で泣いたなんてこと他の人に言ったら許さないからね。分かってるよ。これどうすれば動くのかな？あ、後ろにブレーキがある。多分これを外せば動くんじゃないかな。オッケー。それじゃ早速出発しましょう。うん。じゃあ危ないからどこかに捕まって。了解。あ、ごめん。まったくもう。いいわよ。じゃあ行くよ。ずいぶん長いね。そうね。カリン、後ろ！
いつになったら外に出るのかな。前方に光が見えるよ。本当？僕ら助かったんだね。どうしたの？線路がなくなってる。生きてる。どうして助かったんだろう。やっと目が覚めたのね。なかなか目が覚めないで心配してたのよ。あ、私はソフィア。あなたは？カリン。そう、カリンちゃんね。あなたが助けてくれたんですか？私じゃないわ。あの子よ。この子はエルレイン。ルルって呼んであげて。ルルだよ。そうですか。ずっとルルちゃんと旅を。この子がまだお腹にいる時からだから、かれこれ8年にもなるわね。でも本当に助かりました。ありがとうございます。崖からあなたたちが飛び出してきた時は本当にびっくりしたわ。もしこの子がレビテートの魔法をかけてくれなかったら、間違いなくトロッコと一緒にぺちゃんこだったわね。魔法使いなんですか？あなたとは系統が違うみたいだけどね。母親が言うのもなんだけど、かなりの腕よ。そうですね。同時に2人に対して魔法をかけられるなんて。あら、違うわよ。その男の子があなたをかばってしっかりと抱きしめていてくれたからうまくいったのよ。え？そうでなきゃどちらか一人は助かってなかったわね。本当？まだ服を握って離さないし。目を覚ましたらお礼のキスくらいしてあげたら？何言うんですか。僕らは別にそんな。ある？おはよおはようございます。そうだったんですか。どうもありがとうございました。お礼はこの子に。そうでした。どうもありがとう。ルール、お返事は？どういたしまして。で、これからアトラクターに戻るの？ええ、トロッコに乗っている間にかなり遠くまで来てしまったんで。早く帰らないとみんなきっと心配してるね。じゃあご一緒していいかしら。私たちもアトラクターに向かっている途中だったの。ちょっとサーラさん落ち着いて。心配してたんだぜ。今から救援隊を出そうとしていたところだ。ごめんなさい。何にしても無事でよかったよ。カリンちゃんたちが帰ってきたんだって。よく無事で帰ってきてくれたね。へへ実はこの人たちに助けてもらったの。ってあれ？ソフィアさん？ソフィア、やっぱり君か。
なたが。この二人知り合いなのかな。それにしては様子が変ね。帰ってきてくれたんだな。8年前突然姿を消してしまって。なぜだ。それはあなたの方がよくご存知でしょ。どういうことだ。あの時君は必ず帰ってくるから待っていてくれと。何を言ってるの。私はそんなことを言った覚えはなくてよ。しかし不愉快だわ。ルル、行くわよ。ママ、ママ、その子は君の子なのか。そうよ。それがどうかして。父親は誰なんだ。あなたには関係ないでしょ。ガストンごめんね。また後で。ああ。ごめんなさいね。恥ずかしいところ見せちゃって。いえ、あいつと初めて出会ったのはまだこの町が暗黒街だった頃ね。そんなに長いこと付き合ってたわけじゃないんだけど、あの頃は私も結構本気だった。でも知ってるでしょ、あいつの女癖の悪さは。まあ本当に愛していたんだ。俺のせいなんだろうな。振られても仕方ないよな。まさか子供までいるなんて。今でも好きなんですか。冗談でしょ。今の私にはルルが全てよ。でもルルちゃんのお父さんは。少なくともあんなバカじゃないわね。それ以上は聞かないで。ごめんなさい。いいわよ。それよりあなたたち冒険者グループ組んでるんですって。うん。よかったら私たちも入れてくれない？旅ばかり続いててルルがかわいそうで、ちょっとここら辺で腰を落ち着けようかなってね。でも僕らとじゃかえって危ないかもしれませんよ。私がいるから大丈夫よ。それにあの子だって今まで自分の身は自分で守ってきたんだから。僕は大歓迎だけど、みんなは？あたいは OK だよ。みんながいいなら。あとはレビテート。本当です。ルルちゃんがいれば100人力です。引くまでもないみたい。それじゃよろしくね。ついにこの日がやってきた。待っていた甲斐があったってもんだな。アリス、頑張ります。やっぱりやるんですか。一体今日は何があるの？栄冠は僕たちのためにある。みんな頑張ろう。買うのか買うのか。どうしたの。買うなら早く買ってくれ。急がないと始まってしまう。
またのお越しを待ってるよ。さあ行くわよ。イエーイ、今年も暑い夏がやってきたぜ。みんな準備はいいかい？ディスアトラクターコンテストを始めるぜ。さて、映画を手にするのは誰か。行ってみよう。レッツゴー。ジュリアちゃんだ。それじゃいろいろ聞いてみよう。このコンテストに参加したきっかけは？ミスアトラクタに選ばれたらバイト料を上げていただけると店長に言われましたので。なるほど。では何か一言。カフェラブ&ピースをよろしくお願いします。オーケー、審査員代表は抽選で選ばれたアトラクトの熱苦しい元に熱いやつらだ。早速感想を聞いてみよう。ヘイ。ウェイトレス姿もいいな。水着も素敵だ。サンキュー。それじゃあどんどん行ってみよう。2番手は南国からやってきた小麦色の悪魔サーラちゃんだ。では何か一言。みんなあたいに投票してくれよな。それでは審査員。健康的な女の子はいいね。サンキュー。次行ってみよう。3番手は雑貨屋のマドンナ。お名前これでいいんですか？いいのよ。3番手雑貨屋のマドンナショップ姉ちゃん。本当のお名前は何とおっしゃるので？いいじゃない。美しければそんなこと。確かに。では何か一言。私に投票しないとハーブを値上げするわよ。投票しないとこの街の観光収入が大ダメージだ。オーケー、審査員。ハーブもいいな。君が欲しい。サンキュー。よし次行こう。次4番手大西育ちのくがりなき一輪の花アリスちゃん。緊張してるようだけど何か一言。初々しくてグッと年がうまくときめいちゃったよ。どうかな審査員。少年の頃を思い出すね。感動で声も出ないようだぜ。オーケー、次。まだまだ来るぜ。お次は屋根の上の女王カトリーヌちゃん。つまみ出せ。オーケー、気を取り直していってみよう。次は注目だ。その姿はまさにビーチに舞い降りた天使声援のラビッシュ。私は鳥じゃありません。
祭りもいよいよ大詰めだ。最後に登場するのはエントリーの爆発娘カーリンちゃんだ。派手な登場ですね。今のは一体何ですか？燃えるいい女よ。ベタベタだけどグッと。では審査員、その炎で世界中の男性のハートを焦がしてほしい。サンキュー。一人は完全に燃え尽きちまったようだぜ。オーケー、それでは審査に移行しよう。みんなここに様子を言ってるかい？そいつに一番ハートにビンビンきた彼女の名前を書いてくれ。それじゃあ結果発表まで See you again。さて、どうやらなんだ。なんなんですかこれ。バカな、まだそんな時期ではないはずだ。アルカナ、至急君たちに依頼したい。我々がみんなを避難させる間、ここで上陸を食い止めてほしい。わかりました。なんだかとんでもないことになっちゃったわね。捕まえてカニ鍋にしてやろうぜ。
「
you